最初の3回転全然劣らない。いや、むしろどんどんマイナスが深くなってく。この時間帯予兆のテンションで打ってるのに画面越しでも臨場感半端ない。物もリーチ時の BGM も体当たりの演出も実機と全く同じクオリティ。しかもネット経由なのにカクつきゼロ。操作も滑らか。まるで店舗にいるみたい。どんどん台を変えていくんだけど、今のは惜しかったって思ったら即チェンジ。これがリアル店舗だったら移動時間もかかるし履いてるタイも限られてる。でもここなら何十種類もある機種の中からポンポン切り替えられる。